入試情報から勉強法まで受験生に役立つ情報を何でも話していきます。受験トーク、それで始めていきましょう。マナビズムの中桐です。宮田です。こんにちは。はい、今回は夏休み中にやるべきことというテーマで話していきたいと思います。はい、この動画を見れば夏受験生にとって本当に有意義なものに過ごしてもらいたいんで、そういう風な動画にねしていきましょう。はい、はい、お願いします。じゃあ、まあ僕からまず最初に伝えたいことがあるんですけど、はいはい、言われたら当たり前なんですけど、やっぱり夏休みにやってほしいのは基礎ですね。基礎の抜けがないかどうかを確認する、はい、これに尽きるかなと思います。うん、まあ、細かいことを言えばその志望校の過去問を解いてその最低点の分析したりとかっていうのもまああるんですけど、うんうんうん、それに通ずるものとしてやっぱり基礎が大事かなと。うん、ただ基礎が大事っていうのはもう別に言い古されてるし、うん、みんなももう分かってんねんっていう感じだと思うんですよ。 春も冬も言われるからねそれはね、うん、じゃあその夏休みってなるとやっぱり時間があるわけじゃないですか。はい、その時間があるっていうメリットを使ってどう基礎を確認するかに関して僕は言いたいんですよ。うん、はい、でどう確認するかなんですけど、僕は授業をしてほしいなって思うんですね。お授業をする、はい、で、はい、基礎の確認をしましょうってなった時に、例えば今やってる標準的な問題集からレベルを下げて、うんうん、簡単な問題集をもう一回解き直すとか、教科書の例題を最初から最後までもう一回やり直してみるとかっていうふうに、問題を解くことによってその基礎ができてるかどうかを確認するっていう子多いんですけど、その僕の中ではそれ基礎の確認にはなってないんですね。そうですね、簡単な問題をやってるっていうのが基礎をやるっていうこととは結びつかないと。そうですね、うん、そうですね。はい、例えばそのそれこそ古典文法とかでもそうですけど、はいはい、この受験トークとかを見てくれてる子たちだったら古典文法とか英文解釈とかをやってきて、それで夏まで半年間やってくれてると思うんですけど、はい、じゃあ今古典文法の授業を矢沢先生と同じクオリティでできますかって言われた時に、うん、はいと答えれますか。うん、多分それは無理だと思うんですよ。無理っていうのは矢沢さんの気迫がどうとかっていう問題ではなくて、古典文法というものを体系的に整理して頭に入れて、この順番で授業をすれば目の前の生徒は理解してくれるだろうなみたいなところが、やっぱりそういう観点で勉強するっていうのが抜けてると思うんですね。うん、そうね。で逆に言うと、それができてるっていうことは古典文法が一問一問っていう具体的な事象ではなくて、うん、古典文法として抽象的な考え方で理解ができてることになります。うん、でそれが基礎が完成しているっていう状態なので、うん、授業をするという観点で基礎の復習をしてほしいなというふうに僕は思います。うん、はい、僕はですね、はい、オンライン夏季特別講習申し込み受付中、20種類以上の映像授業、勉強計画の設計を含む全てのサービスを7月15日までの申し込みで35,000円で受けられるチャンス。詳細は概要欄の URL をクリック。基準ですね。基準、はい、はい、もう受かる受験生の基準を、まだ春だったら、はい、僕助走期間だと思ってるんですよ。はい、まあ、春で夏前まで7月20日が大体の高校の夏休みが始まるタイミング、7月20日だとしたら、そこまでに基本的なところを終わらせて、その基本的なところを復習して固めていくっていうのが夏っていうのが、なんとなくの塾業界というか大学受験業界のあるあるなんですけど、まだ夏前の基準が受かる受験生の基準に到達してなくても僕は救えると思ってるんですよ。はい、だから例えば1日6時間勉強しましょうとか、1日こういう質で勉強しましょうっていうのがまだちょっと足りひんなって言っても、夏で巻き返せる、ギリギリ救える。そう、ギリギリ救える。でも夏の基準ミスったらもう絶対無理なんですよね。取り返しつかない。もう取り返しつかないですよ。夏だいたい高校によるけど、まあ、2週間とか4週間とか夏休みがあって、その中で休みの日に僕がイメージする偏差値60ぐらいの高校に行ってて、今まで全然勉強しなくて受験学年になったから勉強し始めましたっていう子で、だいたい春それなりに勉強したら、そら夏ぐらいにはいい結果が出てるだろうと、まあまあな結果が出てるだろうと思ったら、みんな勉強してるから全然結果出ないっていうまずあるあるなんですね。はい、でそのあるあるの中でもちろんその逆転合格を狙っていくわけなんですけど、寝てる時以外はほぼ勉強するっていう生活習慣がやっぱり受かる受験生の中では当然になっていくタイミングなんですよ。その中でも部活がまだ続いてる子とか、はい、そういういろんな理由があって、例えば文化祭、体育祭はちょっともう終わってるかもしれないけど、はい、文化祭とかが秋にあるような高校だったら、そこの準備がどうだとかっていうのがあったりするんですけど、はい、そういうもう絶対に避けられないこと以外は全部勉強してる。はい、これね普通なんですよ、自称進学校レベルだったら。はい、うん、でそうじゃないとやっぱ厳しいですね。うん、っていうのも僕のイメージする夏休み終わってからなんですけど、はい、夏休み終わってから学校が始まって受験勉強の時間減るわけじゃないですか。はいはい、いくら内職したってやっぱり夏休みとかと比べたら減るわけですよ。はい、その時に例えば夏休みで寝てる時以外は全部10割勉強した子は、
学校生活以外の受験勉強10割でいけるんだけど、はい、夏に例えば1割意味わからんことしてたとか、はい、2割意味わからんことしてたら、その2対8の割合が夏明けも継承されていくんですよ、はいはい、受験生みんな、はい、おもろいぐらいで、やっぱり夏の生活 の, その当たり前の基準を夏受かる受験生のラインに持っていくことによって秋冬滑らなくなっていくんで、はい、だから具体的にこうしなさい、この科目はみたいな話はこの動画でできないんだけど、この動画を見てるみんなに言えることがあるとすれば、夏受かる受験生の基準で勉強できひんかったらマジで積むから、ほんまに注意してっていうことを伝えたいっす。はい、伝えたい。一つちょっとエピソードがあって、はい、今でも僕覚えてます。学びズムの一期生、はい、一期生に、まあ、人数少なかったんですよね、はい、もちろん僕が直接教えてて、はい、少なかったんですけど、夏休みはもう10年前からずっと同じこと言ってるわけですよ、はい、受験の制度は変わっても、受かる受験生と落ちる受験生は10年前から変わってないと思ってるから、その子たちに夏終わった後に、お前らどうやったと、夏頑張ったよなと、でも完璧ではなかっただろうと、僕が常に見てたとしたら、矢沢先生が常に見てたとしたら、何かちょっと後ろめたいことがあったんじゃないかって受験終わってから聞いたんですよ、はい、そしたら、実はもう終わったから言えるんですけど、夏期講習最後の日、はい、みんなで1時間だけ花火をしてしまいました、公園でって、お前ら可愛いなってでもそれがやってしまったって思ってるんですよね。そうです。1時間の夏期講習の一番最後の日の帰る間際に友達と公園行こうぜって言って1時間花火したことが罪悪感になってるんです、はい、でそれって、まあ、その時はさ、いいよ花火1日したらいいよとは言わないんだけど、でも本当に完璧な受かる受験生として正しい振る舞いをしなさいって言った中で、はい、そのやってしまったっていう思いは受かる受験生として正しいや、はい、だからそうなってほしいのな、みんなにも、うん、だから花火は1時間していいでって話しちゃうねそれやったら読解力なさすぎるねやねんけど、それをやってることが気晴らしにならへんかったって言ったよね、はい、うん、その子たちは、うんうん、なんかすごい罪悪感を感じてしまって、本当に受かる受験生から遠ざかってる行動をしてしまったんじゃないかって思って、うん、本当あの時はやってしまいましたっていう感じで言った。いやそれ正しいと、そやった事実は良くないかもしれないけど、はい、それをやってしまったって思えない子もいるからね、はい、っていう話をして、健全な罪悪感、健全な罪悪感です。でそれがやっぱあることない子では、そら結果は変わりますよね当たり前の話なんだけど、そら結果変わるよねって話なんで、罪悪感を持ってねって話もね、難しい話であるんですけど、うんうん、受かる受験生ってこういうのっていうイメージがちゃんとあれば、そこからどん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 自分が離れちゃっていっちゃってる分罪悪感になるはずなんで、そこの当たり前の基準っていうのを、受かる受験生として当たり前の基準っていうのを明確に持った上で勉強してほしいなと思います。はい、はい、それではこの動画ここまでにしたいと思います。ありがとうございました。最後まで見てくれてありがとう。このチャンネルの無料特典であなたに合った英単語帳診断というものを受けていただけます。いくつかの簡単な質問に答えるだけで、君の志望校や特性に合った英単語帳を紹介します。概要欄に URL を貼っておくので、ぜひ受けてみてください。では次回の動画もお楽しみに。